宇宙ってね、もう本当にもう無限で限りないもので、すべてね、私たちとつながっているのかなっていうところでね、もう本当に素敵なお話をね、聞かせていただいてね、ありがとうございます。完全なね、セッションとまではいかないと思うんですけれども、イベントでも、まあ、セッションのメニューなどもしていただけると思うんですけれども、その時に、こうする、こんなことをするっていうのはね、もう本当に宇宙から降りてきたものをそのままお伝えされるとは思うんですけれど、何かセッション中に、こう、そのクライアント様、来てくださったご来場者様に、対して心がけていらっしゃることとかってありますか？ただただね、やっぱりその時に宇宙から伝えられることだけを忠実にお伝えしていって、最後ね、必ずその、今、心の中を入れ替えていくってお伝えしましたけども、入れ替えていく方法というものがあるんですね。ただ入れ替えてくださいではなくって。で、その時に、宇宙から降ろされた、今その人に必要な、その言霊っていうのがあるんですね。その言霊を、前回の3月もそうだったんですけど、私がその、カードに、書かせてもらって、それを皆さんにお届けする。で、その言霊をとにかくずっとずっとずっと唱えていってみてくださいねっていうことをさせていただいてますね。じゃあもうアファメーションみたいな感じですよね。例えばね、言葉ってやっぱり魂が宿るから言霊って言うと思うんですけれど、それを繰り返し言うことで自分の中にもうその降りてきたメッセージを刷り込んでいってっていう感じですよね。思い出してもらうっていうか、それをやっぱりこの世でね、物質世界でどうしても肉の意志っていうものと魂の意志っていうものがあるって宇宙からお伝えしていただいてますけども、どうしても肉の意志というものが勝ってしまってね、魂の部分が、魂と言葉では言われるんですけども、実際のところそこが消えるっていうかね、ちょっと見えにくくなってしまってる部分が多いかと思うんですね。なのでその魂の意志イコールそれは宇宙の意志と一つなので、そこを戻していってもらうという意味で言霊というものを書いてお渡ししてね、直筆でいただけるって嬉しいですよね。ね、そうやっていただけるっていうのは記念にもなりますしね、嬉しいんじゃないかなってね、思いますね。そしてね、8月10日、横浜に来ていただいた方は、ビクトリアさんのセッションを、体験することもできますので、体験なので、ちょっとね、短い内容にはなるかもしれませんが、お得にね、セッションできると思いますので、ぜひね、お時間ある方は、他にもね、素敵なね、出展者様もいらっしゃいますので、ぜひ横浜に来ていただけたらと思います。最後、もしよければ、皆様にね、何かメッセージをいただけたらと思うんですけれど、お願いしてもよろしいでしょうか。では、今降りてきたんですけどね、その言葉をお届けします。それを、こう、唱えてみていただいたらいいかなと思います。いきますね。今この瞬間、私は宇宙の愛と力に守られ、光り輝いている。今この瞬間、私は宇宙の愛と力に守られ、光り輝いている。はい、この言葉を今伝えていただきましたので、唱えてみてください。それではね、本日は長時間ね、ライブ、お付き合いいただいてありがとうございました。ビクトリアさんもありがとうございました。それではぜひね、またお会いしましょう。本日ね、土曜日の夜、ありがとうございました。